2020年9月26日午前11時ぐらいですね。私は今プートン空港、上海プートン空港のリニアモーターカーマグレブの駅にいます。今からですね、ここから、まあ、市内の方に向かってロンヤンルーという駅までこのリニアモーターカーに乗っていきたいと思います。まずこれチケット買わないといけないですね。チケットはこれ50元になってます。それとですね、今これの営業時間なんですけども、プートン空港からは朝7時から始まって、最初は21時42分ですね。で20分間隔で営業してまして、スピードは今300キロが最高時速になってます。前はなんか400キロぐらい出してたみたいですけども、今マックスのスピードが400キロとなってます。でこの反対側のロニアンルーからは朝6時45分、夜は9時40分まで営業してまして、6時45分までは15分単位、15分間隔、7時から9時40分までは20分間隔で運行してみて、こちらの最高時速も300キロですね。で料金はこれ50元になってます。1人50元、ただし往復買うと80元で買うことができます。であと飛行機の当日のチケットを見せると、50元が40元に割引されるということですね。それでは私ちょっとチケット買いたいと思います。ここですね、チケットカウンター。支払いはですね、スマホの G フーバー、ウェイシン G フーバー、あと銀電カードなどで払うようになっています。おや、いいじゃん。いいじゃん、いいべ。没有。これがそのチケットですね。と領収書。このチケットあれですね、別に時間とか決まってなくて、好きな時間に好きな場所に座って乗っていいっていうことです。私これなんか指定席みたいになってんのかなと思ったら、そんなことないんですね。ちょっとそれにはびっくりしました。今到着した人が出てきてますね。結構人乗ってますね。まあ今中国国内旅行は全然普通に移動できますので、みんなこうトランク持って今から飛行機に乗る人たちですね。ちょっと安全検査、一回カメラ止めます。安全検査、荷物を通して、まあこれ本当簡単なあれですね、検査ですね。まあ20分間隔で来るんで、すぐ来るんでしょうね。あそこの下から行くのかな。これ往復で買ったらよかったですね。私片道ずつ買ってしまったんで。あとこの電車が到着したロンヤンルーの駅のとこですね、なんかこれのリニアのミュージアムがあるみたいですね。まあ私来るときもうすでに1回乗ってるんですけども、なんかこれ
どうなんでしょうね、15年か20年ぐらい前に多分できたものだと思うので、結構古いですね。なんか最新の技術っていう感じはしないですね。車体も古いですよ。今もう車両が到着してますね。こんな感じですね。ちょっと写真を撮ります。上海市内の方には向こうに向かって走っていきます。これがまあ線路というか、この上を走るんですよ。結構幅広い車両です。なんか地みたいなのがついてますね、これ、地じゃないか、汚れか、まあなんか虫とか当たるでしょうね、これ走ってると当然。こっちの前は座っていいのかな。別にどこ乗ってもいいっすよね。ちょっと段差がありますね、これ。そうですよね。これ別にどこ乗ってもいいっすよね。キロ、今0キロですけどね、スピード。どうせだったらこれ向こう向いて座りたいけど、向こう向いて座る席が空いてないですね。ここは窓ないですからね。窓で見えるとこ座りたいですよね。ちょっと向こう行ってみましょう。まあ次の電車まで待っててもいいですけどね、20分。この辺空いてますね。後ろの方ガラガラですね。もう一個後ろ行くか。行きましょうか。ここは荷物置くところがあって、でこれ3列あるんですけど、なんか区切りがないですね。であとこれも倒せないようになってますね。ちょっとしばらく走るまで時間かかりますね。これは、まあ、新型肺炎の健康アプリですね。これで、まあ、自分が健康だと証明してくださいっていうやつですね。今ドアが閉まりましたね。ドア閉まるとこ取りたかったんですけど、今ちょうど12時ですかね。もうそろそろ出発すると思います。今ドア閉まったので、ドア閉まってから動くまでがちょっと長いっすね。すぐ行くのかなと思ったらまだ行かないですね。
扉が閉まってから1分ぐらい経つんですけど、まだ走らないですね。今やっと動き出しました。モーター的な音がしますが、最初はあれですかね、モーターの力で動いてるんですかね、途中からこう動いて磁石の力になるんですかね。こちらプートン高校の第一ターミナルです。途中多分なんかのリニアとすれ違うと思うんですけども、今日は向こうの駅に着くまでずっとカメラ止めずにですね撮影したいと思います。今120キロぐらいですね。最高時速300キロまで出す予定です。横は車の道ですね。300キロですね。
方が撮ってたんですけど、その時は400キロを出してましたね。朝9時と午後の3時台は400キロ出すと言ってたんですけど、私が見たあれでは今はもう300キロしか出さないみたいですね。今朝も朝9時にわざわざ乗ったんですけど、300キロしか出さなかったですね。まあそんな100キロも、まあ確かに差はありますけど、到着時間考えると距離は短いので、そんな大きな差はないですよね。ちょっと気をつけましょう。なんか空港がすごい綺麗ですけど、なんかやっぱこの電車自体、やっぱ電車というかリニアモーターカーですね、やっぱりちょっと古いですね。まあ開業が早いですからね。ロンヤンロードステーション、今これ上にあって下に降りるようになってます。それと今これ上海のじゃあどこら辺だということなんです。ここはまあ南京市中心地ですね、上海の。で駅、今私ここにいますね。空港がここなんで、地下鉄だとこう行くんですけど、リニアだとこう早く行くという風になってます。地下鉄だと結構駅止まりますからね。でも空港から市内行くのは結局今ここに来てですね、ここからもう一回タクシーに乗るか、地下鉄で結局こう市内まで行かないといけないですよね。皆さんやっぱり上海以外の人が多いんですかね。なんかみんな地図見てますね。あの人たちも写真撮ってますね。私ももう一回正面からこれ画像撮っときましょうか。
中国でもああいう鉄道ファンっているんですかね。日本だと結構いますよね、そういう人。結構正面やっぱりこれ汚れてますね。まあ鳥の糞とかさいっぱい落ちてくるでしょうね。この人もなんか説明してますね。じゃあ下に降りてですね、これのなんかミュージアムが下にあるんで入れるかどうかちょっと見てみます。出るときはもう一回チケット見せない、渡さないといけないですね。これこのカード多分何回も使い回してるんですね。こっちが地下鉄の駅ですね。確か下に降りてマグレブミュージアムってありましたね。あ、ここですね。開いてんのかな。朝9時からやってるって書いてたんで、いやもうやってると思うんですけどね。ちょっとこの中見てみましょう。